めっちゃいいんじゃんマジ。ポッケみたいな猫が本当だポッケだ。めっちゃいいんじゃん。何匹いる黒猫。3匹4匹3匹3匹じゃない3匹だ。猫だなあれもこの人親猫ってこと。あれは知らん黒猫みんな産んだ。多分こっちも産んだんじゃないであっちに仮面マスクみたいなのが大きい来た本当だ。父ちゃんあれ家族全員。家族でしょでこっちも子供でしょ絶対これ一緒のめっちゃいいんじゃん。系統じゃん白黒のめっちゃ猫いるよ。めっちゃいる。見て、あっちにもいる。1234。この家だ。この家で飼ってる。こいつ汚猫じゃない一回違うわけよこのシャム猫。あちっちゃいのも来たやばい、ここめっちゃ猫がいるよ。そうあんまり見えないな見てここ。本当だこの家のところにいっぱうわいいる。めっちゃいる何いたんだここ。猫屋敷だよ。やばいなこれはでもこれ飯は食ってる感じだね痩せてはいるこの人があげてる。どんどん増えてきたんだよ虚勢してないほらオス猫これ。なんだかシャム猫やばいねこれはやばいこれはすごいわあちびっこいのが来たほら本当だ。わあこれやばいよこの家やばいのでは。誰だろうこれ後ろがいっぱいいる。このシャムだけ系統が違うね。一人だ
ございました。